海外の友人からのリクエストでもある天ぷらをやっぱみんな大好きだと思うし、まあ、正直揚げ物系油怖いんですよ。ちょっと天ぷらって多分一番来そうだなっていう心配はあるんですけど、でもどんな感じなんですか？なんかいろんな野菜こうやってくって感じですか？野菜もありますし、エビとか。エビあります？はい、用意してます。やっぱエビですよね。美味しいですね。上手に揚げれるように教わりたいです。よろしくお願いします。すごくないですか今日。わあ、ちょっと迷うなこれ。あ、みょうが。はい、みょうが大好きなんですよ。え、美味しいですよ。アボカドの天ぷら、うん、食べたことない。本当ですか？すごいですね。なんか揚げてみるとね、美味しいですよ。これ絶対ぜひ。このラインナップでちょっとナスが見えないかもしれないけど行きたいなと思います。先生、エビですよね。はい、エビです。僕エビこういう状態で触るのも初めて。うわー、これ剥いていくんですよね。そうです。 OK、 じゃあちょっと教えてください。はい、尾の次の関節の部分があるじゃないですか。ここ、はいはい、そこを残して剥きます。はい、ここでこんな感じですか？そういう感じで、はい。足の部分をこう掴むようにしていくと結構意外にいいかもしれない。うわ頑張ってください。今度は尻尾の部分、はい、そこをもう少し綺麗にしますね。はい、尻尾これですよね。はい、ここをまず V 字に切ります。そしたら、そうです、そのように開いて、うん、まな板に寝かせます。はい、で今開いた部分を包丁で少しこそげます。あのちょっと優しく、そうです、そのぐらいの、そう、そうするとそこから余分な水分が抜けます。でパチパチよく跳ねて怖いじゃないですか。それが軽減されます。はい、はい、そしたら背わたを取ります。はい、これはどこら辺？今ちょうど持ってるあたり、そこですね。こういくんですか？そうですね、はいはい、優しくあの節目の部分に入れると見やすいですね。これですか、背わた？それです。これを上に、そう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 、引っ張って、これ指で抜いちゃってください。ギュッと。おお、これ全部抜けましたかね？うん、そのぐらいで大丈夫です。はい、ここにこう切れ込みを、はい、入れます。そしたらエビを反らせるようにしてこう、はい、そして軽く引っ張ります。はい、はい、こうすかね。はい、大丈夫です。そうか、こういうことか。こうするとあのグニャンってなんないんだ、揚げた時に。そうなんですよ。なるほど、よし、じゃあ野菜を、野菜を、はい、はい、これはちょうどいい。もうちょっと、うん、あ、もうちょっとちっちゃいんですね。はい、そんな感じで、はい、はい、これはもうサク、はい、OK、はい、で、レンコンから、じゃあレンコン、はい、こっちにしようかな。はい、結構難しいんですね、レンコンって。気をつけてください。もし難しかったら、はい、一回半分に切って、輪切りじゃなくてもよければ、はい、半月切りにします。ここで切ってから、それで寝かせて、確かに切りやすい、うん、あんまり熱いと時間がかかるので。 OK、はい、じゃあ次ナス。ナス、はい、額の部分を落としたいんです。もうちょっと、もうちょっと、そのぐらい、そうっす、はい、それで切り落とすと周りの部分も剥けるんですよ。で、綺麗ですよね。はい、それを縦半分に切りましょうか。こうですか、ね、はい、うん、そしたら寝かせて逆に向けて、逆に向けて、あ、こっちに向けて、そうです、そうです、はい、うん、
茶筅のような切り方わかりますか。よく茶筅って何ですか。あのよくお抹茶を立てるような、よくナスではやるんです。こういうことですよね。ここは残しておいて、はい、それをギュッとちょっと軽く押して寝かせるような形で、潰すわけではなくて、はい、そこを広げるような形で、うん、そう、そんな感じ。わあ、そうするとよく天ぷら屋さんで食べるような形になるんですよ。みょうが、はい、これは半分かな。わあ、薄い。これですかね。はい、じゃあ、はい、スナップウィンドウ、はい、と筋の取り方わかりますか。そうそう、そこの部分をこう持って、はい、プチッと、でそのまま静かに引いていく。で引き切らない。引き切らないは楽ですよ。そしたらそのままプチッとひねって、それをまたグーって引いていくと、あー、なるほど、こういう風になる、うん、じゃあ最後、はい、アボカドの天ぷらってすごいな。アボカドをスライス、スライス、はい、スライスです。あの、そうです、沿って回して、そのまままたアボカドを回す。はい、戻りましたかね。そしたらひねって、お、綺麗です。これをなんかカンってやるじゃないですか。そう、でくるっと、ちょっと危ないんですよね。そう、危ないので、OK、はい、で、これは、はい、皮を剥いちゃってください。こうやって剥くんでしたっけ。はい、合ってますね。はい、合ってます。はい、よいしょ。さあ、衣ですかね。はい、はい、そうです。作りましょう。まず卵を、卵を割るんですね。はい、泡立て器で、はい、混ぜます。混ぜる。炭酸水です。え？炭酸水ですか？はい、冷たい炭酸水です。すごいですね、はい、じゃあ入れますよ。はい、こんなの初めて聞いた。よくあの入れるのは冷たい水なんですけど、はい、炭酸水にするとサクサクに、炭酸抜けないようにとか、抜けないように、はい、こんな感じで。ただここでちゃんと混ぜておいてほしいです。はい、はい、はい、薄力粉ですね。薄力粉、はい、はい、こういうふうにこしていく感じですか。はい、ふるっていく感じですね。おこうするとあんまダマにならないとか、はい、そんな感じですか。ダマにならないですね。はい、 OK、 そしたらそれを混ぜましょう。はい、ここはあのしっかり混ぜなくていいので、ダマが残ってても構わないので、はい、はい、粉が水分と混ざっていくように。混ぜすぎると、うん、グルテンがあの強く発生してしまって、うんうん、ベチャッとした天ぷらになるんですよ。軽く混ぜるぐらいで大丈夫です。はい、はい、じゃあそれで大丈夫です。じゃあ天つゆを、天つゆをお願いします。じゃあまずこれみりんですかね。はい、みりんを中から弱火に、中から弱火に、はい、かけます。じゃあ、はい、醤油、はい、そしてお水を加えましょう。はい、でこれで一煮立ちしたら火を止めます。はい、あ、じゃあそろそろ止めましょう。でこのまま置いておきます。はい、じゃあ揚げていきましょうか。お願いします。はい、お願いします。じゃあ、はい、じゃあ火にかけましょう。中火ぐらいですか。中火ぐらいにして
レンコンが一番時間がかかるので、うん、コンサル160度ぐらいで160度ぐらい、うん、揚げたいです。一番高温で揚げるのエビ180ぐらいで、先にコンサル湯とかやります。そういうところからいきましょう。OK です。衣を使って温度を確認する方法をお教えします。はい、まず混ぜて、はい、混ぜます。はい、でそのまま箸上げてポトンって落としてみてください。お、上がってきた。うん、そこに沈んですぐ上がってきたので、だいたい160から170度ぐらい、はい、じゃあ最初レンコンから。レンコンから、はい、行きましょう。あ、違う。びっくりした。これで、はい、行きましょう。これ何個か行っていい感じですね。いいですよ、行っちゃいましょう。もし野菜に水気が残ってたら、その時はキッチンペーパーで押さえて揚げてあげる。これはなんか揚げ時とかあるんですかね。これもう少し、でも衣の色が少し柔らかい色に上がっていけば。これで余分な衣、広がったものを取ってあげてください。温度を低めでちょっとじっくり揚げてあげると、うん、中までしっかり火が通るのでどうですか、少し持ち上げてみてください。あ、でもそろそろいい感じかな。感じですかね。はい、こいつは揚げましょう。ナスはちょっと広げるようにして。これって手の方がいいんですか。手で広げるってのはまずそこに入れましょうか。お、そういうことか。切り込みの中に衣がちょっと入るような感じで、はい、こういう感じですかね。そういう感じですね。はい、うん、いいです、はい、おー、うん、だから切れ込みを入れてるんですね。はい、ナスの目安はどんなんですかね。表面がツヤっとして色が鮮やかになってきたら、うん、あと裏返してみて、うんうん、そこも軽く色づいてきたら、あともうちょっとだけあげましょうか。いい感じです。いい感じですか。はい、油を混ぜて温度を均一にしておいてください。野菜を縦にして少し切ると切ればいいです、うん、はい、みょうがも同じ感じですかね。同じです。はい、浮いてきて少し揚げたらもう大丈夫です。はい、舞茸。美味しいですよね。舞茸の天ぷらはもう美味しいですよね、絶対。これ本当は1個ずつこうつけていった方がいいんですかね。いや、でもお家だったら一緒につけちゃう。いいですよね。うん、大丈夫です。やばい、大変なことになってないですか。なんか入れすぎると、はい、かき揚げになる。あ、確かに。でも、なんとか、うん、大丈夫そうです。大丈夫そうですね、はい。箸で行かない方がいいですかね。行かないときはこれですくってそのままスライドして落とす。 OK、 そうしよう。いきます。滑っちゃう、これ。あ、滑らせるようにして、はい、ギリギリまで、はい、それで一度裏返してみましょうか。はい、わあ、すごい。ねえ、美味しそうですね。そうなんですよ。これはね、揚げたてが本当にいいです。そろそろいいんじゃないですかね。はい、あ、美味しそう。うわ、これは美味しそう、うん、
よし、じゃあメインイベントですよね。そうです、エビです。エビここでちょっと一手間かけます。はい。エビが濡れてるときはキッチンペーパーで水分を抑えます。はい。押さえてあげてください。そうすると水っぽくならないんですね。はい。そしたらそこにもうさらに一手間、はい、ここにハケで小麦粉を塗ります。そうすると今度衣をまぶしたときに綺麗に密着してつくんですね。へえ。じゃあそしたらエビを揚げていきましょうか。尻尾のとこまでいかなくていいですね。いかなくていいんです。いきます。すぐですか？2分ぐらいで。色も鮮やかになってますよね、殻の部分がね。いいですかね。はい、大丈夫です。もしお家でちょっとあのコクがある天ぷらを作りたかったら、はい、少しごま油を入れてみるのもおすすめです。できた。はい、じゃあちょっと盛り付けていきますけど、はい、これなんか、はい、このままこの上っていうよりなんか敷きますよね。そう、あのよく紙を敷いてますよね。あ、すごい、良い良い、はい、天ぷら紙を。いや、これじゃ、うん、それはないかな。そうですよね。なんかこれ正しい折り方とかなんか確かあった気がするんですよ、うん、あります。半分に折るんですけど、はい、半分に折るとき片側をずらしたいです。片側はっていうと、そう、そういう感じ、こういう感じで、はい、その上に来てるのが逆の角度になるとお悔やみごとになってしまうので、こっちになるとお悔やみごと、でこっちがお祝いごと、お祝いごと、はい、こんな感じ。そう、合ってますかね。合ってます。じゃあここにじゃあ盛り付けていきますね。はい。